では初めの話題です。沖玉農業高校の全校生徒が今日、今月3日の大雨で甚大な被害を受けた川西町と飯豊町で復旧作業のボランティア活動を行いました。沖玉農業高校では地域貢献の一環として毎年6月と9月に全校一斉ボランティア活動を実施し、花の植栽やゴミ拾いなどを行っています。今日は今月3日の豪雨災害を受けて9月の活動を前倒しして災害ボランティアに取り組んだもので、全校生徒と教職員合わせておよそ200人が川西町と飯豊町の被災した住宅の片付けや災害ごみの分別作業などを手伝いました。このうち川西ダリア園には日頃から栽培実習などでお世話になっている園芸福祉課の生徒を中心におよそ60人が訪れ、園内の被災箇所を見て回った後、冠水した芝生エリアの砂利を取り除く作業を行いました。園内を流れる水路からあふれ出た水が昨夜仕切りを押し流し、芝生の上には砂や石が大量に流れ込んでいました。沖縄では先週木曜日と金曜日にも有志の生徒がボランティアに訪れ、大きな石などは取り除いたということで、今日の作業は残った細かい石や砂をひたすら拾い集めるという地道な活動となりました。それでも生徒たちは芝生の上を子どもたちが裸足で駆け回れるくらいにきれいな状態に戻そうと黙々と作業に取り組んでいました。ここまで被害が大きいことでちょっと結構ショックですし、もうできるだけ早く治ってくれればいいかなと思ってます。ダリアはその川西の花なので、その大雨の影響でそのこんな風にそのダリアがその咲く状態ができないので、それがちょっと残念だなって思います。少しでも早くその地域の方とかそのダリア園に来てくださる方々にその綺麗だなって思えるようなダリア園にしていきたいと思います。川西町によりますと、ダリア園再開の見通しは立っていませんが、今シーズン中の再開を目指しているということです。川西町愛知大学本牧一奨学金の奨学生賞授与式が昨日、川西町のアイパルで行われました。本牧一は玉庭地区出身の教育者で、愛知大学の創設者でもあることから、川西町では平成26年から愛知大学と連携協力協定を結んでいます。この奨学金は卒業後地域貢献を志す人材の育成を目的に、東北6県から愛知大学地域政策学部地域政策学科に入学した学生を対象に給付しているものです。第4号の奨学生となったのは川西町出身の高橋凛香さん19歳です。授与式には高橋さんと原田町長のほか、現在川西町でインターンを行っている小学生2人も出席し、原田町長から高橋さんに奨学生賞が手渡されました。原田町長は、この制度は地域貢献を志す学生を応援するためのものです。夢や目標に向かってさまざまなことにチャレンジしていってほしいとエールを送りました。奨学金は返済不要の給付型で、愛知大学 OB で本牧一検証会の越智誠さんから町に寄せられた寄付金を活用しています。在学中に川西町が実施するインターンシップに2回参加することが条件で、年額75万円、4年間で300万円が支給されることになっています。今は、必修科目で、学部全体で、基礎的なことを学んでいるんですけど、2年生3年生となっていく上で、専門的な
まちづくりや地域に関してのことを学んでいく予定です。大学で地域のことを学びながら、将来は東北に帰って地域に貢献できるように頑張っていきたいと思います。では続いての話題です。子どもたちや家族の夢をケーキに描く夢ケーキがおととい、高畠町のぬかの目障害学習センターで開かれ、親子連れが家族の絆を深めました。夢ケーキは子どもたちに夢の絵を描いてもらい、その絵をもとに親子でケーキを作るという取り組みです。親子で夢を語り合う家族団らんの時間を作ってもらうことを目的としていて、全国的に行われています。今回の夢ケーキは町内の菓子工房ココ泉屋が開いたもので、親子13組30人ほどが参加しました。講師はココ泉屋代表取締役の庄司薫さんとお店のパティシエが務め、はじめにマジパンと呼ばれる色付けした砂糖菓子を使って人の顔やバラの花などを作る手本を見せました。このあと参加者は事前に描いてきた絵をもとにケーキ作りに取り掛かりました。子どもたちは粘土細工を楽しむかのように家族の顔や動物や花などを次々と形にしていきました。またお父さんやお母さんも細かい作業を手伝ったりしながら夢中になって取り組んでいました。そして出来上がったものを真っ白なケーキの上に飾り付け、最後にイチゴとブルーベリーを乗せて自分だけの夢ケーキを完成させていました。大きくなったらサーティワンの店員さんになりたいです。ケーキを作ってみてどうでしたか？楽しかったです。 YouTuber になりたい。楽しかったけど難しかった。この後子どもたちがケーキ屋さんになりたい、海外旅行に行きたい、お姫様になりたいなど一人一人自分の夢を発表していました。米沢市のスキー団体葉山スキーの創立50周年記念祝賀会がこのほど米沢エクセルホテル東急で開かれ、関係者が節目の年を祝いました。葉山スキーはスキーのスポーツ少年団として昭和47年に設立し、今年で50周年を迎えました。少年団のほかにも大人の競技団体として研究会も立ち上げ、これまで少年団からは全国大会入賞、研究会からは国体優勝選手を輩出するなど、米沢のスキー競技のレベルアップに貢献してきました。 OB や関係者およそ90人が駆けつけ、和やかに組み交わしながら50年の節目を祝い合っていました。葉山スキースポーツ少年団では現在、小中学生が夏は週2回のトレーニング、冬は天元台をメイン会場に週2回の練習に取り組んでいます。会では今後もスキー競技はもちろん、スポーツが好きになる子どもの育成を目指し活動していきたいということです。